県内の感染者数が過去最多となる中、県は今日、特に感染者の多い新潟市に特別警報を発令した上で、今月21日から飲食店へ時短要請を出すことを正式に決めました。県の対策本部会議には、新規感染者数の高止まりが続く新潟市の中原弥一市長も出席しました。そして、新潟市を対象に特別警報を発令をし、営業時間の短縮要請の実施を行うことと決定いたしました。新潟市では1週間における人口10万人あたりの新規感染者数が10人を超えたほか、感染経路不明の割合が2週間以上 30% を超えています。このため県は県独自の警報を新潟市に限り特別警報に引き上げることを決めました。こうした状況に大変危機感を抱いております。中央区だけではなく全域をですね、時間短縮の要請の対象にしていただきたいということをお願いしたところであります。特別警報に伴う対策の一つが時短要請です。新潟市全域の酒を提供する店を対象に、今月21日から来月9日、営業時間を午後9時までとすることを求めます。期間中は見回りも実施し、要請に応じているか確認するということです。2週間を超えてやはり続けていくと、どうしても慣れというものが出て効果が落ちていく。9日で終わりにしたいというのが強い思いです。また県は会社内でのランチや自宅での多人数での飲み会などにも注意を呼びかけています。県に続き新潟市の対策本部会議が開かれます。時短要請の決定を受け、今後の方針について共有されます。その後開かれた新潟市の対策本部会議で中原市長は関係部局に迅速な対応を求めました。感染拡大をここで封じ込めなければなりません。市役所一丸となって感染防止対策に取り組んでください。特別警報の解除の時期について県は今後の感染状況を見て検討していくとしています。